本日2020年6月の3日水曜日です。花見川団地商店街の入り口です。今日は水曜日です。朝の10時半ごろ。バイクが普通に通ってしまうぐらい人通りが寂しい。保育園だったっけ？さて、では撮りましょう。ここにあったパン屋好きだったんだけど、ね、このお茶屋じゃなかった。この辺よくゲームやったような。カメラ屋さんあったよな。では目的地であります郵便局到着。向かいはアコレに。